物語を続けるね。A ブロックの試合結果は、神田川ジェットガールズが勝ってるのだ。やはりそうでしたか。前以上に実力をつけているようですわね。あの二人は必ず決勝へ上がってきます。私たちも気を抜かず頑張りましょう。この声はまるまるじゃん。やっほやっほ、次の試合よろしくね。よろしくなのだ。二人とも調子いい感じでよかったよ。だね、ドレスが遅刻って聞いた時はマジで焦ったわ。その説はご迷惑をおかけしました。皆様には感謝してもしきれません。運営さんを説得してくれてありがとうなのだ。そんなに感謝されたら照れんじゃん。マジな話すると、この前負けて悔しかったんよね。負けてあんな気持ちになったの初めてっていうかさ。そうそう、だからリベンジもせずに勝つなんて嫌じゃん。白石ちゃん、緑川ちゃん、なんかこういう話苦手。はい、だからもうこの話は終わり。この前と違って余裕で勝っちゃうんだから覚悟しててね。今までのあたしらとは違うかんね。めっちゃ特訓したんだから。学校のみんなもホームのおじいちゃんおばあちゃんもうちらのことを応援してくれてるんだ。だから相手がムサジョでも負けないよ。レースにかける思いは誰もが同じですわね。もちろん私たちも負ける気はありません。絶対に負けられない勝負がここにはあるなのだ。オフィス街と昔ながらの川を駆け抜けるこのネオン日本橋、お仕事中の皆さん、レースが始まりますよ。風情とビル内の融合、白昼のお忙しい最中お邪魔いたします。私も黒丸と同じ思いです。ですが頂点は一つ。黒丸、涙は優勝するまでお預けです。
だまだ私の走りを見せる。マナちゃん、レースってめっちゃ楽しいね。あたしら、なんでこんなことに気づかなかったんだろう。ババジョの二人、めちゃくちゃ強いのだ。カフェ様、このままだとまずいのだ。これでいいのですわ。レースを白熱すればするほど会場も盛り上がりますもの。気をつけないと。当たれ。スタートだ。必殺技いけるよ。満腹黒丸ちゃんに当たりたいだ。ブースト全開です。ゴールだ。これは驚きました。思っていた以上の成績。トップでゴールです。私にとっては当然の結果です。ええ、やりましたわね。ワンちゃん勝てそうだったのに。ユーズ、私マジで悔しいよ。マナちゃん、泣かないでよ。うちも悲しくなっちゃうじゃん。白石さん、緑川さん、素晴らしいレースをありがとうございます。ありがとう。マナちゃん、メイクメイクメイク剥がれちゃうってば。二人の分も決勝で頑張るのだ。だから応援してほしいのだ。うん、もち応援するし。だから決勝で負けたら怒るかんね。ええ、友達のためにも勝利をつかんでみせましょう。ううん、うちらはもうただの友達じゃない。 BFF だよ。 BFF？ ベストフレンドフォーエバー、つまり永遠の友達ってこと。ベストフレンドフォーエバー気に入りましたわ。かぐや様、 A ブロックの試合が終わったみたいなのだ。勝利チームは神田川チェットガールズ。最高のレースになりそうなのだ。
それ間違いない。今年の神田川杯ヤバすぎだよ。決勝戦にはお父様もいらっしゃいます。黒丸、会場へ急ぎましょう。わかったなのだ。こんなに楽しいレースは次の試合で最後にはしません。早くレースで試したいね。